では地元の山下渉選手の話を伺います。今回特選スタートということで気合入るんですか？そうですね、やっぱ地元だし気合は入っています。まあ、震災があって取手競輪場ちょっと使えない時期ありましたけど、こう使えるようになってからこのバンクでの練習されました？そうですね、使えるようになってはちょくちょく入るようにはなりました。まあ、走った感じいかがですか？やっぱりバンク使えるというのはすごくいいですね。はい、では今回も練習の方は充実してきたって感じですか？そうです、ここまで、日にちが空いてたので、街道で遠乗り行ったりバンクでスピード練習をしてきました。今回ちょっと地元優勝を狙ってっていうところですね。そうですね、まあ、メンバーいいメンバーいてみんな強いんですけど、まあ、優勝できるように頑張ります。では明日からお客さん応援していただけると思うのでメッセージをお願いします。精一杯頑張りますので応援よろしくお願いします。